ザバットプラスはアメリカのジャズドリオ。2000年にグループ結成。メンバーは2001年にフレッシュサウンドからセルフタイトルのデビューアルバムを発表。その後コロンビアレコードとの契約を得て2003年にメジャーデビュー作 Vistas をリリースし、同アルバムにはニルバーナ、ブロンディ、エーフェックスツインのカバーも収録された。同年にニューポートジャズフェスティバルイン。 マダラオに出演している。2004年には、コロンビアからのセカンドアルバム、ギブを発表しており、同作には、ピクシーズやブラックサバスのカバーが収録された。日本公演も行っており、ブルーノート東京での公演の模様は、ライブアルバム、ブラントオブジェクト、ライブイン東京としてリリースされた。2005年に、コロンビアからのサードアルバム、サスピシャスアクティビティを発表。 2014年3月には、イーゴリ・ストラビンスキーの春の祭典をアレンジしたアルバムザ・ライト・オブ・スプリングを発表。2015年には、ジョシュア・レッドマンとのコラボレーションアルバムザ・バットプラスジョシュア・レッドマンを発表した。2017年12月31日のビレッジ・バンガード公演を最後に、オリジナルピアニストのイーサン・アイバーソンが脱退し、オリム・エヴァンスが公認として加入した。 ありがとうございます。